はい、神チューブの神の伊藤です。今回はエヴァのフィギュアがまた予約ラッシュが始まっていますので、そちらの方を皆さんに紹介させていただこうと思います。まず一つ目なんですけども、ロボット魂サイドエヴァエヴァンゲリオン初号機プラスカシウスの槍リニューアルカラーエディションということで2021年11月の発売予定となっておりますね。こちらの方は新エヴァカラーの初号機プラスカシウスの槍がついてきますよという形になっておりますね。お値段の方が7150円税込みとなっておりまして、7月の16日金曜日から一般予約の方が開始しております。続いてロボット魂サイドエヴァエヴァンゲリオン第13号機ということで、こちらが2021年12月発売予定となっておりますね。この第13号機もこの初号機と同じく新エヴァカラーの第13号機になってますよというふうになってますね。お値段の方が9900円税込みとなっております。そしてダイナクション汎用人型決戦兵器人造人間エヴァンゲリオン2号機が2021年11月発売予定となっておりますね。ようやくこのダイナクションの2号機ずっとね発売日未定となっておりましたけども、ついに今年の11月の発売が決定しました。こちらも同じく7月の16日金曜日から一般予約の方が開始していて、値段の方が2万2000円となっておりますね。いやかっこいいですね、このダイナクションの2号機かなりね、このスタイルというかこのバランスがめちゃめちゃいいなっていうふうに思いますね。そしてダイナクション汎用人型決戦兵器人造人間エヴァンゲリオン初号機プラスカシウスの槍発売決定ということで、こちら先ほどのがロボット魂のこのカシウスの槍プラスこの初号機って形になったんですけども、ダイナクションの初号機プラスカシウスの槍、そして7月の29日にこの写真が全て全貌が公開されますよというのが公式さんの方から発表になっておりますね。はい、そしてさらにロボット魂サイドエヴァエヴァンゲリオン開発号機ということで、こちらもちろんまだ発売日の方が決まっておりませんけども、発売決定という形になっております。そしてね、この画像を見ていただきたいんですけども、そうなんですよね、この開発の捕食フェースですよね。ついにこの捕食フェースの8号機出ちゃいますよね。いやこれも楽しみですよね。そしてさらにもう一つ楽しみとしては、このメタルビルドからまた再始動しますという告知が入っております。おそらくこのシルエットしかまあ出てないんですけども、まあ見た感じだとおそらくは0号機なのかなっていう感じがしますよね。そしてこれ日にちを見てほしいんですけども、このロボット魂の初号機が11月、そして13号機が12月、ダイナクションが11月なんですよね。もうね、今年の年末にガチッとねこう固められているって感じで、またさらにメリコムトイさんのリアルアクションヒーローズであったり、またマフェックスであったり、ドッペルゲンガー2号機であったりとか、かなりねこのエヴァシリーズであったり、そういったところがこの年末にギュッとこう凝縮されているんで、これはね皆さん本当に気に入ったものをこう予約してほしいなと思いますね。でないと本当にこれね全部買ってしまうとかなりの値段いってしまうんで、本当に気に入ったものを、厳選して予約の方をしてほしいなと思いますね。またこのメタルビルドであったり、このロボット魂のこの開発号機発売日が決定したり、この予約が始まった時にまた僕の動画の方で皆さんにご紹介させていただこうと思いますので、僕の方の動画見ていただけたら嬉しいかなと思います。はい、簡単でしたが今回はこちらで終わらせていただきます。神チューブの神の伊藤でした。よろしければグッドボタンと仲良くなるためのおまじないよろしくお願いします。